はい、皆さんこんにちは。榊篤でございます。1時半になろうとしています。今日はね、株上がってますよ。もうすぐ2万9千円やんって、もうすぐ3万円やんって、行くで行くでって感じですね。ドル円もね、あれですね、円安に触れてますから、なんでか理由わかりませんけどね、 105.011 って105円台になってます。あれですね、金も1842で止まってるでしょ。ニューヨークダウ昨日上がったでしょ。それでから、原油がね、54ドル、54.99で、さっき55ドルやったんですよ。これはね、つまりね、どういうことかと言いますと、世界経済が上向いてるということなんですよ。ほんまかと思いますけどね。まあ、ようわかりませんけども。とりあえず悪い話ではない。日本経済にとってはね。まあ、余計なこと言わんと本題行きましょうか。本題は中央日報でございます。愉快な隣さんの保守系メディアにこういう記事が出ています。機密などで USB 非公開という韓国大統領府、3年前は慰安婦合意機密を公開。これはですね、今日のですね、朝の7時57分に出たという記事でございます。ちょっと読んでいきましょうか。チョンワで、韓国大統領府のジェソン政務主席秘書官が2日、北に渡した韓半島新経済構想 USB 内容を閉じですね、外交上機密などで公開できないと述べたことに対し、3年前の慰安婦合意憲章とは基準が違うという指摘が出ている。はい、チェ氏はこの日ラジオ番組のインタビューで、 USB の内容を公開すべきという野党の要求に対し、いかなる根拠もなく疑惑を提起したことに、受け首脳会談であったことを全て公開すれば国はどうなるのかと話した。これは外交上の機密文書とも語った。産業通商資源部が前日、北朝鮮原発建設推進、報告書を公開したことについても、公開する必要はなかった、その次はまたこう何を公開してしなければならないのかとし、大韓民国の国格と外交政府の政策などが丸ごと揺らぐと述べた。しかし、文在寅政権が2017年外交部長官参加に設置した慰安婦合意憲章タスクフォースの判断は違った。2015年の韓日慰安婦合意を憲章するという理由で、通常30年以上機密となる関連外交交渉内容の相当部分公開した。パククネ大統領と安倍晋三首相間の電話会談で言及された内容だけでなく、パク大統領が韓米首脳会談でオバマ米大統領に伝えた意見までが公開された。当時のユン・ビョンセ外交部長官は、外交交渉の結果と過程を我々の規定とが手続き国際外交慣例を無視して、外交部70年の歴史に前例はない民間 TF という形式を通じて一方的に公開したとし、今後我々の外交実行方式に対する国際社会の信頼度を低下させたと懸念を表明した。まあまあ以下続くんですけど、どういうことかと申しますと、2、3年前でしたかね、ムンジェインさんがですね、ハンムンジョンっていう、日本でいう、なんて、ハンモン店かな、ハンムンジョンですね。でですね、キム・ジョンウンとですね、会談をいたしました。でその時に、ムン・ジェインがですね、キム・ジョンウンに、オタクラに対して電力を供給すんで、ここに原発を作ってね、電力不足を解消しましょうという内容が入った USB を渡したと。いう事実がですね、最近なんか報道されましてですね、それはどういうことやねんということで、えらい問題になったわけですね。で、これに対してですね、愉快のお隣さんの野党がですね、それはどういうことやねん、中身公開せえと、渡した USB って何やねんとかっていうことを追求したらですね、お隣さんの外交部がですね、これは外交機密やから公開できひん、そんな当たり前やんって言うたわけですね。で、ちょっと待てよと。3年前に、お前ら、
日本との慰安婦交渉の過程をつまびらかにしたじゃないかと。パククネと安倍総理のですね、当時ですね、の電話会談内容とか、パククネがオバマ大統領に当時ね、ですね、説明した内容とかを全部公開したじゃないかと。あれ外交機密ちゃうんかと。なんで、あの合意に対してはですね、関する外交機密に関しては公開して、今回の公開できひんのおかしいやん。ということが、ゆかのお隣さんの内部で、なんか国内で問題になってますせという記事なんですね。まあね。まあこれ小ネタですね、はっきり言ってね。ゆかのお隣さんの中では、というか、ゆかのお隣さんの今のムンジェイン政権というのはですね、要は北に対しては一生懸命尻尾を振る。中国に対しても一生懸命尻尾を振ると。日本に対しては、おらお前っていう足毛にしようとする。できてませんけどね。のダブルスタンダードをですね、今の、いかでもさんの野党。野党というのは保守系でございますですね。昔のパククネさんを支持していた人々ですね。が追及したところ、そういうね、これ外交を決めてやんって言って。ね、でもそれで野党から言うと、そんなお前思われるは対日交渉はあれ公開して、なんで対北の交渉は公開できひんねんっておかしいやないかと言われてるということがニュースになっているわけです。まあ本当ね、小ネタです。まああの人たちっていうか、今のムンジェイン、まああのね、保守系の人たちが政権にいると同じなんですけど、要はね、もう行き当たりばったりなんですよ。融通無下で、その場その場で都合のいいようにいいように言ってるだけの話でございまして、これは今の政権、もそうですし、過去の保守政権もそうです。まあ保守政権の方が幾分マシかなというところはありますけど、まあ基本的にさ大して変わらないですね。まあとにかくですね、自分たちの都合のいいように解釈するというのがね、彼らのまさしくオリジナルの特性でございます。今回もですね、ムンジェイン政権は要は北に対しても、ヒッポフリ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 プリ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 、何でもいいこと聞きますせーって、協力しますせーって、お金欲しいなってあげますせーみたいな、そういう感じなんですけども、日本に対しては、おらお前らという姿勢でこう来てると。そのダブルスタンダードをですね、こう野党に疲れてね、そんなしろって言ってるっていう、そういう構図でございます。この USB の中身、あの国の送り側としてね、そのうち分かると思います。多分分かるでしょうね、出てくるんだと思いますね。でそれがこと日本に対して行ってるだけではないっていうところがミソでして、 あらゆる国に対して同じことやってるんですね。でその誠意と何て言いますかね、その約束を守るという、 こう基本的な常識がですね、やや世界標準と異なってるわけでございまして、でやっぱり世界各国からですね、ちょっとなあという感じを持たれているということですね。アメリカなんかもね、如実に一応の同盟国ですからね、一応一緒にね、血を流した間柄なんです。4万7000人という方が、アメリカ軍兵士が亡くなってるんですね、あの70年前のウォーで。の割にはね、お前らっていう風に見られていると。まあ、世界でもとびきりこうね、厄介な方々が我が一番の隣人という愉快なお隣さんということで、ですね、いつもいつもながらにですね、ああということを思うんですけども、まあでもどうしようもないですね、これほんまにね、もう笑うしかないっていういや、笑わしてくれる技術は世界一流ですよ、ほんまに。うわぁ、お前らって言っても笑わなしゃあないですね、我々もね。ああ、やったはるわ、また、という感じで。まあ、でもね、間もなく彼らのメンツはね、ぐっちゃぐちゃに潰れると思うんですけど、その場面でどういうふうな、また開き直りの現地を弄されるのかっていうのがですね、ちょっとした見物なんですけども。徐々にですね、この矛盾、ムンジェインさんになってからね、矛盾をどんどんこう拡大されてる感じがします。拡大されていった矛盾はいつかパリンと割れるんですよ。パリンと割れる日がですね、かなり近づいてるような気がするんですけど、いやー、ちょっと楽しみで楽しみですね。
まあこれもだから小ネタの一つであって、北には USB 渡した言えません、日本との交渉の秘密は全部バラしてますって、全政権がやったね交渉なんで、まあ、バラしやすいわけですね、分かってることに関しては。ああまあね、もう本当にご都合主義の極みと言ってもいいかと思います。このニュース貼りません、探してください。中央日報というところでございます。機密などで USB 非公開という韓国大統領府、3年前は慰安婦合意機密を公開という記事でございます。はい、皆さんどうもありがとうございました。